位置についてよー。数えるほどしかないけん10年ぶりでも結果は同じやん。1位と2位はプサンの選手ばっかり。あっちは400万都市、こっちは25万、勝負ならん。結果はええんよ。また開催できたことが嬉しいっちゃ。1個頑張ったもんね。私だけやない、マリだって智恵だって署名やら寄付やら集めてくれたやん。大感謝やった。私は何もできんでごめんね。こうやって玲子がわざわざ大阪から来てくれただけでも嬉しいよね。え、男子 110m ハードルの選手はスタート地点に集合してください。最終種目だ、行ってきます。行ってらっしゃい。行ってらっしゃい。後でね。昨年のサッカーワールドカップ日韓共催を機に10年ぶりに開催された韓国親善陸上大会もいよいよ最終種目、男子 110m ハードルです。スタンドの皆さんも声援をお願いします。位置について、よーい。ありがとう。ちょっとね。わあ、綺麗やけ。ねえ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 、徳島さんってかっこええと思わん？あの伊賀栗。豊高の3年、キャプテンで短距離。確かにかっこええ。そうやろ、ともえ。ないこ、興味ない。インターハイ行っても入賞できるらしいよ。本当レコ、すごいやん。やろ？今回の大会で絶対仲良くなろうと思うとるんよ。こんだけ可愛い子ちゃん揃って誰も彼氏おらんのが変なんよ。そう思うの？マリー、西根田口君とはどうなってる？先月で終わっとるんよ。知らんかった？一個に言うてもダメみたいやね。男の子に全然興味ないみたいもん。まわんねちゃん、俺合わねえよ。あ、見た。え、笑った。あたしっちゃん、あたしっちゃんもう何言っとる。
ね、すごいかっこいい子がおる。あれ、あの子ちゃん、あの子。え、あの子ちゃん。キャプテンの高島です。わかった、ポスターのとこポツンとおるから。そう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 、ね、マリが高島さんなら私あの子にしよう。ちょっとレイコ手出さんでよ。レイコは大丈夫かな。何、おたまえも目覚める。ええことやん。ちょっとレイコも見つけた。そうやね。昼食後一時出発で市内観光に出るけ、服装は各自学校の制服。レイコ、観光は私たちだけで勝手に行こうや。どういうこと。まあええけ、任しときっちゃ。以上。荷物は一旦部屋に置いて、食事はまたここやで。はい、先生。え、私たち午後から軽く練習してもええでしょうか。調整がうまくいってないので4人で相談したんです。表の階段や中庭で十分やれそうなんで。調布校か。はい、ちょっと待っとけ、岡林先生聞いてくるけ。エイド、その代わりこの敷地内から出んよ。はい、わかりました。みんな化粧するん。ナチュラルメイクやけん、やらたんよ。一個もしてあるけ。一個はピンクでしょ。座り。一個は元がええけ、得やねえ。早く！ごめんなさい！
前あの子おる？言われんでも探しおるんやけど。ごめん、おったよ。ほら、あそこ。あ、どうしよう、話しに行こうか。私が行ってきたのか。でも、日本語通じるやろか。向こうの子みんな英語喋るよるけど。英語か。一個が一番成績やけん、一個行って。なんで私が行かんといけんの？そうやで、下関選手の皆さん、釜山選手を紹介します。釜山男子選手들은앞으로나와주십시오。あ、빨리나와。정준수です。고교3년です。장민호です。고교2년です。ありがとうございました。終わり。さあ、민호です。고교3년です。あ、태호です。高校2年です。名前なんて言うた？アンなんとかって言うたと思うけど。アンくんか、いい名前だよね。ほら、アンルースみたいでかっこええ。バカ、アンルースのアンは女の名前なんやろ。あの子のアンは苗字っちゃ。そっか、まあ何でもいいや。アンくん、アンくん。意識は強いんよ。よう分からんけど。それよかアン君、一個と同じ高跳びなんよ。女子 100m 달리기에이어남자 100m 달리기가시작되겠습니다。 100m 달리기하네。タクシマさん走る系応援しよう。もう 100m のアナウンス聞き取れたね。愛の力、愛なんよ。あの太鼓には負けんよ。タクシマさん頑張って。ほら、あんたたちも応援してよ。タクシマさん、こっちの方が恥ずかしゅうなるっちゃ。まったく、頑張れ。チャリオー、
위치로 돌아가 주시기 바랍니다. 다시 오브. 5cm back. 5cm back. 오케이? 5cm back. 여자 높이뛰기에서 대회 신기록이 나왔습니다. 오츠카레. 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 도야타? 5m10. 지구 신이가 됐다けど 3위. 타이밍 1で 기록이 났던 3回目だけ. 大した 기록이 ないけ. ビリやと思う. 네, 안쿠가 飛ぶよ. 1m75だと3位4位争いかな。記録なんてどうでもいいっちゃ。あれ、また気が合うやない。誰に気があるん？誰って今まで近くにおったんは1個だけやない。 ねえ、もうちょっと見ようよ。あんね。 マリ、いつの間にか拓島さんとうまいこと言っとる。プサンと揉めた時からみたい。ただじゃ転ばんね。転ばしたんよ。そっか。あ、智也、あんくんの住所ぐらい聞いたん？そんなん聞いてるわけないやろ。 どう？さあ行こうや。早く。行こうや。杉山でーす。悔しい。さっきから私ばっか負けてません？おめえが受けた。 インチキ臭いんですけど。
誰だ？誰かおるんやろ？でも韓国じゃ戒厳令で夜は外出禁止と。戒厳令？スパイの防止じゃん。韓国じゃ夜は外に出たらいけんのやけ。怖いね。誰か昼間の司会者やないか。アン君だね、マリアン君。ここお話ししよう。行こう、お話ししよう。一個に会いに来たんやない。戒厳令が敷かれてるんよ。韓国人も外出禁止のはずやけ。それでも会いに来たんやない。かっこええ。信じられん。一個どうなっとる。行こう、お話ししよう。おい、騒がしいぞ。静かにせんか。やばい、見つかった。お話したかった。私もお礼を言いたかった。カムサムンダ5センチメートルパック。信じられん。あの二人ロミオとジュリエットみたいやん。戒厳令ナイトタイムホームゴーアウトノグッ。Yes, 大丈夫。Don't worry. Ikuko, little, your address, please. 手紙、アドレス、住所ね。書くものある？No.ありがとう。トモエ、気を利かそうか。うん。おい。ありがとう。大丈夫？ OK. I'm going home. アン君。 What? ううん、なんでもない。
Next year, one more time, I meet you. I promise you.アン君、七夕知ってる？ユウの七夕？Today, July, Seventh Day, ミルキーウェイ、織姫と彦星が、織姫と、プリンセススター、and プリンススター One year, one time, me チルソックチルソック七夕のことチルソックって言うんだ Yes, チルソックで見た？ああ見たけどやっぱ桃江ちゃんじゃないとね。ねマリは？昨日見れんかったんよ。マリ見てないよ。マリ、アン君から手紙が来た。見せて見せてね。やっぱり見せてください。暑い夜のことしっかり聞いてます。なんこれ？マリ、とにかく読んで。何してるんだ。さっさとグラントに出んか。ケベ。ケベ。誰が見るか。いつも見るやん。ね。ドア閉めてってよ。お前、ニコがまだいるじゃんの。しょうがないやん。こればっかりは。わかっとる。一個、もう気にせんで。アン君が一個好きになったわけ、しょうがない。うん。一個が目覚めたことが嬉しいっちゃ。二人ともタラタラ走ってんじゃねえ。あの夜はありがとう。自己紹介します。僕は釜山高校の2年です。マザーとファザーと3人だけのファミリーです。ファザーは外交官です。ファミリーで日本に2年いたことがあります。僕は少し日本語がわかります。Next year はユニバーシティに行くので、スタディが大変です。ハイジャンプはやめる予定でしたが、行くことの約束のために続けます。日本語わかるんかね。どこまで日本語にしてどこを英語にしたらいいかわかるんちゃう。韓国語はこっちがわからんのやけしょうがないやん。私たちのこと学校のこと書いてあろう。一個あと何書きたい。最初の手紙やけこんくらいにしとく。ちょっとずつの方が何回も出していいかもね。あっちのはどう書けばいいん。
韓国やらないといけんの？嘘やろ。だってアン君からの手紙日本の漢字で書いとるもん。それは私が漢字で書いたけ。じゃあアン君の手紙の欄に韓国語で書いとるからそのまま捨てばええやん。うん、切手とかどうしたらええ？お父さんに聞いてくるよ明日。そうやね、どもえんとこは国際派やけ。私ハングルの勉強しようかな。アングル？バーカ、ハングル。韓国の文字のことハングルって言うんよ。レイコは何も知らんねえ。でも面白そう。来年の大会に彼氏見つけるために私もやろうかな。私もみんなでやろうやねえ、行くか。昨日の韓国の人からの手紙、お父さんには内緒にしとき。分かったね。なんで？分かっとるやろ。お母さんだって英気専門。私には分からん。お父さんもお母さんも。できます。ゆきちゃんおはよう。おはようございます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 。おかえりなさい。私は調布高校という女子校に通ってます。あの時トラブルを起こしたマリは同じ高校の親友です。他にも巴、玲子という親友たちもいます。私だけが親友と思ってるだけで、三人がどう思っているか分かりません。親友って友達とどう違うんだろう。アン君との文通に両親はいい顔をしません。なぜか私の町では韓国人のことを日本人は嫌ってるみたいです。これから先文通が心配です。おはようございます。おはよう。ジャッピーおはよう。1、2、3、4、5、6、7、8。やる？せーの。イルイサンサオリュチルパル。じゃあもう一回。せーの。イルイサンサオリュチルパル。イルイサンサオリュチルパル。イルイサンサオリュチルパル。さあ、ここは日本だ。将来何になりたいの？父さんが外交官で、アン君もやっぱり外交官になりたいみたい。外交官って？いろんな国の大使館で勤務してるみたい。日本にも2年ほどおったことあるんで。アン君も？うん。それでアン君、日本語もちょっとわかるんやない？国際学校したら、結構外交官夫人か。なんかすごい。先輩、お先に失礼します。お疲れ様です。
ねえ聞いて、私明日徳島さんとデートするんよ。どこ行くん？映画でも見ようかって。それからご飯食べてなんとか家まで行きたいんやけど。ええってキスする？こないだもうちょっとっていうとこまで行ったんやけど、徳島さん漫画行こんじゃないよね。明日決めてくるけ、夏休み中に最後まで行こうと思っちゃるんよ。よかったね、ケンさん、かっこいい。俺、かっこ悪かったね、ポロポロ泣いて。やけやゆいが嫌やったんよ。最後の桃井かおりと武田鉄矢のキスシーンも感動やった。最後キスしたか？うちゅってしたやん。泣いとったけ、わからんかった。信じられん。写真をどうもありがとう。日本では新学期が始まって一月になりますが、アン君はどうですか？ラジオから韓国の放送が聞こえてきます。ラジオの電波は海を越えられるんですね。一つ提案があります。10月10日の夜、正確には11日の午前0時から1時までの1時間、お互いの方角の空を見ませんか？そしてお互いのことを思うのはどうでしょう？ロマンチックやん。一個考えた？愛の力やね。10日はみんなでうちに泊まりに来れば？うちのベランダやったら見晴らしもええし。先生、そういらんやん。楽しそう。でも親がなんて言うやろ。大丈夫ちゃん、うちのママから電話してもらえばええ。中間テストの勉強ってことにしようや。それと相談したいこともあるんよ。一個、そうしようや。うん、ね。あんたにあげた愛の希望。ありがとう。ありがとう。ねえ、ありがとう。これなんて曲？知らんの？ツイストやん。かっこいいけどね、マリ。うん、絶対売れると思っちゃう。ここにある？うん。マリ、この間言うとった相談ってな？私ね、徳島さんとしてしもったんよ。え、したってもしかして？どこで？徳島さんの家で。いつ？最初は2学期になってすぐ。信じられん。夏休み中がダメやったけ安心しとったのに。で、どうやったん？なんか痛かったけど、でも嬉しかった。頭が真っ白になって、とにかく嬉しかったんよ。ね、それって相談っていうよりものろけって意味やないん？
それでね、あれが来んのよ。あれって高島さんとしたって言うたやろ。どのくらい？2週間くらいかな、遅れてるんは。2週間か、ね、やばいやん。万が一の時はカンパ集めといけんちゃ。マリしっかりせんと。で、高島さんに話したん？ううん、それきり。マリ、そろそろベランダに出てもええ？あ、10分前やん、出よ。昔演技あるやない。街の明かりが映し出すあなたの中の見知らぬ人、私は少し遅れながらあなたの後ろ歩いていました。これきりこれきりもこれきりですか。ほら、何じゃったことか。これきりこれきりもこれきりですか。急な坂道駆け上ったら今も海が見えるでしょうか。プーさんから見た夜空はとても綺麗でした。この空の先に行く子がいると思うと嬉しくなったよ。行く子も起きていたのかな。早く会いたいね。でも両親が文中に反対している。父親は外交官なので日本人をどうだと言わないけど、母親は複雑みたい。理由はよくわからないけど。これから仕事？いってらっしゃい。お前朝鮮人と付き合うとるらしいの。韓国の人よ。ええやろ、誰と付き合っても。外人でも何でもええけどの、朝鮮人だけは許さんぞ。なんで？お父さんの仕事だって朝鮮の人の世話になってるやろ。武前田の飲み屋だって朝鮮人の店いっぱいあるやろ。そこで歌わせてもらおうとにはない。やかましいバカやったらええかの。ダメじゃ言ったらダメなんじゃ。煮物作ったっけ、お母さんに。いつもすみません。ママ、俺の自動すてえけの。はいはい、そうなっちゃうけ。はい。どうもこんばんは。こんばんは。お、社長、一曲どれですか。おりゅうさん、一曲頼むわ。うん。津軽海峡なんとかっちゅうかい。津軽海峡冬景色、石川さゆりちゃん、ブーチ売れておりますけ。行きましょう。行きましょう。はい。上の初の夜行列車降りた時から青森駅には雪の中どうも。あ、カラオケあるか。ちょっとママ、カラオケ歌ったらいいかね。ええけど、
今、歌ってもらってるけああ、流しかねほな、金払うけ兄さん、もう歌はええけどいや、歌はええけってまだお客さんのリクエストが残ってますけどまあ、俺たちも通って歌うけ行こうよっしゃ、何歌おうかなじゃあ、本部何がちょっとまだはい、大丈夫今ちょっとさっき歌おうと歌おうそうええのリュウさんごめんねうちも客商売やけわし何も仕事しとらんけやけやけよく頑張ったね優秀よっしゃ遠藤さんはいどうしたん期末頑張んないとまずいよ木村さんはい はい、よく頑張りました小林さん102番、うん、無事頑張ったよありがとうございますはぁ成績親に見せられんちゃうお前はいつもええやん私も最悪ピリからベスト10に入ってしもった一個はうんボロボロマリアどうなんうんどうしたん例のその拓島さんのああそれであれからマリー昨日あったんよだからあれが来たんよ1ヶ月も遅れてピンクレディーの新しい振り付け覚えた？こうちゃん違うよなねえどうしたん韓国語の勉強やめようと思うんやけど一個ごめんね分かった今までありがとう友達は続けるやろうん私もやめる中華やめんといけんみたいどういうこと父親が反対しとるんよ一個とあんくんのこと話して私も来年の大会で友達を作るつもりって言ったんやけどなんか偏見があるんよねでも成績がこんだけ下がったら何も言えうちだけが特別やないやろうちも同じ競技会で娘が韓国行くときはあんなに喜んどったの韓国に夢中になった途端オロオロしとるマリンとこはどうなうちは子供に無関心やけようわからんやけど朝鮮人のことをよう思ってないの確かやけ子供の頃から朝鮮は悪いって一個の家は何も言わんの別にお前朝鮮人と付き合うとるらしいの何でもええけどの朝鮮人だけは許さんぞ
大学受験の勉強が大変です。陸上の仲間はみんな受験のため勉強に専念しました。進学塾も忙しく、僕も陸上を続けるか迷っています。どうだ？大丈夫です。あんまり無理すんなよ。はい。まだ朝鮮人と付き合うとるらしいの。何大声出して、隣に聞こえるやろ。もう隣近所の噂になっとるわや。何だこれ。おかしみ、何だこれは。そんなもん作らねえ。かさきゃ、何せよ。そんなもん作ってどないしようすんか。お前何せよ。なんで。お父さん仕事だって、お母さんパチンコパーツだって、朝鮮人の世話になってるやろ。かましい。お前に何が分かるんだ。かせやめて。誰かの何かやめてよ。かせっちんだ。なんでええ、こんなもんは。君、私たちの約束覚えてますか？私は来年も絶対に出場します。だからアン君も頑張って。私も2学期は成績が下がってしまいました。勉強も頑張ります。だからアン君も陸上やめるなんて思わないでください。다녀왔니? 그 목도리 웬 거니? 이 끝고가 요즘 성적이 떨어지고 있는데 지금은 서울대에 합격하는 것만 생각하도록 해. 펜팔 같은 거 하고 있을 시간이 없어요. 알고 있어요. 걱정이 돼서 하는 소리잖니. 그리고 우리 큰 아버지는 일본군에게 돌아가셨단다.그런데아들인네가일본애하고사귄다니.죄송해요어머니.
年の七夕、きっとアン君に会えますように。一個、何でお願いしたん？成績が上がるようにと、記録も上がるように、そんなとこ。アン君は最近アン君の手紙見せてくれんね。クリスマスカードは来ただけで、ずっと手紙は来てないよ。そうやろ、喧嘩でもした？ううん、受験勉強が忙しいんやと思う。マリ、元気ないね、どうしたの？私も拓島さんとも会えんことになりそう。冬休みが終わったらすぐ受験で東京に行くんって。それで大学に合格しても落ちても東京の親戚の家に居候するんよ。もう気が狂いそう。東京ならいつでも会えるやん。私たちは年に一回しか会えんのやけ。一個たちみたいに会わんでも好きって信じられん。そんな本当好きじゃないんよ。会えんことになったら気持ちは離れるんよ。それにアン君は韓国人やし。何まで韓国人と日本人は分かり合えんって言うん？ごめん、そんなつもりやないけ。私拓島さんに会えんことになることばっか考えて。本当にごめんね。今何週目だっけ？5週目。5週目。おい遠藤、ちょっと来い。スピード上げるよ。お前、進路のことはどうするんか？え？進学したいんですけども、経済的な問題が。それは俺も分かっちゃる。陸上の方頑張ったら推薦で体育大学なら大丈夫だ。はい？今の記録を維持できたら、3校くらいは学費免除で進学できるっちゅうことだ。だけどお前がどういうとこに進学したいんか、それも問題じゃ。まあよう考えて親とも相談してみ。の。はい。お帰り。はい。大学に行けるんなら行ってほしい。だけどお父さん、なんて言うやろうか。お父さんも仕事？うん、新年会やらで稼ぎ時やけね。よう言うわ。忘年会あってカラオケばっかりが流行って、もう流しなんかダメよ。そんなことお父さんに言わんでよ。やけど本当のことやろ。それで機嫌悪うなってこっちに当たらんでほしい。進学はもうええ。陸上は実業団でも続けられるし、地元へ就職する。ごちそうさま。風呂行ってくるけ。
ゆきちゃん、こんばんは。お茶、こんばんは。ゆきちゃん、朝鮮人と付き合いよるん？いつやったか、お父さんと喧嘩聞こえてきたっけ。盗みに来たんやないの。朝鮮人やったら、いけんのですか。じゃお父さん、アン君、受験勉強は順調ですか？あと3ヶ月で七夕です。来月には代表選考会があります。私は大会で再会できることを楽しみに練習しています。お願いがあります。勉強忙しいと思いますが、お手紙ください。七夕の約束、チルソクの約束を思い出して。ね、明日ピンクレディのコンサートに行くんだよ。ふーん、じゃあよく見とけ。はい、ところでマックス山田は最近気分転換行きました？気分転換、うん、あのね、巨人戦見に行きました。おお、うん、あの王貞治、うん、ね、韓国の受験競争は厳しく、母親としては命までかけてると言っても過言ではありません。韓国には兵役があるので、浪人は致命傷になります。息子は受験のために陸上の練習もやめました。多分あなたからの手紙にも迷惑していると思うのです。포기할마음이들었나？네실력이라감은이번대회에서좋은성적낼수있을긴데。아닙니다。
息子は優しい子なので、はっきり断れなくて悩んでいると思います。もう手紙を送ってこないでほしいのです。別に来て、来てよ。ひこ、なんかやる気が出ん。がっかりしとるのはわかるけど、一個がおらんとつまらん。今頑張らんと大学の推薦もダメになるやん。大学だって無理していかんでええ気がしてきた。でも陸上だけは大学でも実業団でも続けるって言うとったやん。一個って何のために陸上やってきたん？私はただ走るのが好きやったからやし、友恵は飛ぶんが好きやから。一個だって同じやない。目標決めてクリアするんが楽しいんやろ。練習はきついけど、その後みんなで食べるお好み焼きが美味しいやん。卓島さんときだって一緒に悩んでくれたやん。あんくんが来んって言うだけで好きな陸上やめられる？私たちのこともうええん。そうならもう戻ってこんでええよ。陸上やってきたんは何のためやったんやろ。アン君に会うためやない。ずっと自分のためやった。記録のことしか頭になかった。どうした？
えらい今日は早いやないか。うん、ちょっと。お前進学するんやろ。陸上の練習一生懸命頑張らんとつまらんやないか。うちには金なんかないんだろ。お父さん、父流れの安いギターで悪いけど、私陸上続けるけ、陸上で大学行けやけ、お父さんもまた歌って、お父さんの歌きっと待ってる人がおる。ことと諦めました、だけど恋しい、あの人よ、ママになる一目だけでも会いたいの。アン君、私たち4人予選会パスしました。七夕の日に待ってます。一個名簿に入ってなかったみたいやけど、アン君だけが男やないけ。私は私が相手を見つけるけ。私だって負けんけんね。何言うとるん。私が見つけるんやけんね。私。あ、来たよ。はーい。Yeah!
せるつもりです。これで決まりです。これしかないのです。あなたをきっと虜にしています。ラララカルメン、カルメン、きっときっと好きにさせます。ネームがファイルになかったね。一人だけのタイムトライアルをしてもらった。だからファイルは間に合わなかった。日本語上手になったでしょ。いつもレディオ聞いてたから。七夕のチリソクの約束破りたくなかった。アンデオ、앞에서노래좀해。歌います。汽車を待つ君の横で僕は時計を気にしてる。季節外れの雪が降ってる。東京で見る雪はこれが最後ねと寂しそうに君がつぶやく。名残雪を降る時を知り、ふざけすぎた季節の後で今春が来て君は綺麗。여자기아
アン君となんか話したん？うん。끝난후오번게돼서기다릴게え？韓国語でアン君がなんか言うたんやけど、早口で聞き取れんかった。大事なこと言うたんやない。ええ、後で後悔するんやない？明日には帰ってしまうんよ。やけど、しょうがないやん。向こうだったらりっきり何も言ってこんねやし。日の山の展望台に行けばええんよ。おせっかいなんやから。でも今夜は宿舎で打ち上げがあって、その後も外出禁止やろ。大丈夫、誰が仕切っとると思うとる。任しとき。だいたい家から帰れるのに合宿させるんがおかしいんよ。去年の今日も三人でこんなことしとったね。ほんとさあが開けるっちゃ。ああ、今何時？8時ちょっと過ぎた。もうすぐ9時でしょ、うん、私たちのハングルじゃ分からんなのか。一個かわいそう、寝てってあげる。9時まで待とうや。遅れてごめん。君の友達は勉強不足だね。ハングルがひどすぎる。席へようこそ。ねえ、競技場で何か言うたやろ。あれなんて言うた？わからなかった？クンナーフオーボンゲーテソキダリルケ。日本語で言えばよかったね。5番ゲートで待ってる。語しかわからんかった。
母様から手紙が来たけど、アン君知っとる？僕の母から？勉強が大変だからもう手紙を出さないでほしいって。母のおじさんが戦争で日本人に殺されたみたい。それで日本人が嫌いなんだ。そうやった。うちの父も反対したけど、アン君のお母様はもっと複雑な気持ちあったよね。日本の歌止められたでしょ。僕たちの世代まで憎しみ合うのはおかしいよ。親を大切にという儒教の教えがあって、母を悲しませたくなかった。育子に辛い思いをさせたね。本当にごめんね。もういい。嫌われたんやないって分かったから。一本道みたいなもんやけ、ここで待っとかんとしょうがない。この上が海？すごいね。ほら、ここ。今、右足が山口県で、左足が福岡県。38度線も、こうして自由にまたげるといい。大学を出たら外交官になる。一個のお父さんや僕の母はお互いに日本、コリアということだけで憎しみ合ってる。そんなのおかしいよ。でも大地に北と南を統一したい。統一のために働きたい。北と南は同じ民族なのに、血のつながってる人までが憎しみ合って暮らしている。本当におかしいよ。同じ17歳なのに、どうしてそんなことが考えられる？私たちが学校で話すことなんか、テレビのバカバカしい話やタレントの誰が好きとか、そんなことばっかり。気楽なんよね。だから日本は平和でいいんだよ。早くコリアもそうなればいい。羨ましい。そんなに深刻にならないで。行く子、向こうまで競争しよう。位置について、よーい、スタート。やばい、こっち向かって走ってきたよ。ほんとだ、ちょっと隠れんと。ねえ、行こう。夜、勉強してると、育子は何してるか考えたよ。私も、下関だと
ラジオで韓国語の放送が聞けるんよ。ほとんど分からんけど、つい聞いてしもうた。プサンでも日本のラジオが聞けた。あの歌もそれで覚えた。名残雪。もう5時間もこんなこと。七夕に会えてよかった。来年も会えるやろうか。大学に合格したら単位をたくさん取って、20歳になったら平気に行くつもりなんだ。だから今度会うのは4年後。4年か、長いね。でも絶対に会おうね。行くっこ、明日港に来てくれる？もちろん。目を閉じて。さよう。な。車を待つ君の横で僕は時計を気にしてる。季節外れの雪が降ってる。東京で見る雪はこれが最後ねと寂しそうに君がつぶやく。名残雪も降る時を知り、ふざけすぎた季節の後で、今春が来て君は綺麗になった。去年よりずっと綺麗になった。動き始めた汽車の窓に顔をつけて、君は何か言おうとしている。君の唇がさようならと動くことが怖くて
下を向いてた。時が行けば幼い君も大人になると気づかないまま、今春が来て君は綺麗になった。去年よりずっと綺麗になった。去年よりずっと綺麗になった。朝まで遊んでお前ら何考えとるんか。もう子供じゃないんだ。年頃の女子が夜中に街中を出歩いてどんなことが起こるかわからんのか。おい、どこ見ちょるんか。人の話を聞け。それにだ、何かの弾みで補導でもされてみろ。遠藤、どこ行く。こら、やめんか。こら、どこさちょる。ですよね。はい。これプサンの男の子から預かりました。名前言わんかったけど日本語は上手やった。ありがとう。
アン君、結局私たち4年後に会うことはなかったよね。私は東京の体育大学に進学して新しい恋をした。アン君もきっといっぱい恋をしたと思う。私は結婚し、そして離婚も経験したよ。アン君、今日は七夕です。何年かぶりにあの時の約束を果たせたような気がします。ずっと隠れてた思い出が二十数年経ってもキラキラしていることが嬉しくてたまらないの。私たちは約束を守らなかったわけではなく、未来にこんな再会が待っていることをきっと信じていたのだと思う。遠藤は今回頑張ったぞ。あいつが全部仕切ったみたいなもんやけ。もっともお前ら一番元気があったけえの、後にも先にも勝手に観光したり夜中に抜け出したりしたんはお前らだけじゃ。先生知っとった？当たり前じゃ。結果は今大会も釜山の圧勝に終わりました。10年前にバブルが崩壊してストップしていたこの大会に多大なる資金援助をしてくださった方にお礼を申し上げます。匿名でということですのでお名前は控えさせていただきますが、一言だけ言葉を添えていただいておりますのでご披露申し上げます。懐かしい思い出のためにということです。ありがとう。お疲れさ。トラブルもなくいい大会になってよかったの。ありがとうございます。先生、江戸先生、すっごく楽しかった。釜山の選手と友達になりました。レイコなんて男の子と友達になったんですよ。先生超悔しいです。来年もその子と会えるといいね。来年っていうか夏休みに釜山に行こうと思ってます。あ、メールアド聞いてくるの忘れとった。すいません、ちょっと聞いてきます。おお、忘れとった。釜山の役員の人からメモを預かっとった。ハングルやけど、わかるんか？訓南風お盆ゲートへそ左系五番ゲート。何？どうしたん？うん、ちょっとこの後食事して飲むんやけ。そう、旦那と子供のこと忘れてパーッと行くんよ。そうだよ、レイコと一緒にうちに泊まりはええやん。ベランダで歌う。歌う。着替えたら行くから正面玄関で待っとって。うん、じゃあ。君の横で僕は時計を気にしてる。季節外れの雪が降ってる。東京で見る雪はこれが最後ねと
寂しそうに君がつぶやく名残雪も降る時を知りふざけすぎた季節の後で今春が来て君は綺麗になった今日より기자를기다리는내옆에서서나는시계를보았지그때마침절진한해눈이내렸어도쿄에서는늦게마지막보는눈이될거야스스리웃으며나에게말했었지왜이리대안인눈이오고있을까철도없이지나버린시간들이었어이제봄이돌아와예쁘게변해버리는건데이전보다좀더손쓱해지Thank you.